今日の鉄道員あるある。ホーム整理要員。お客様に押され、一緒に乗って行きがち。あると思います。そんなことあるって思いますよね。でも、混雑時、お客様を押してると、後ろからさらに押されること、結構あるんです。そのまま、次の駅まで、乗ってしまうことも。コロナ以降、あまり見なくなった光景ですね。以上、タスクオフィスでした。